よ別に。東京の奥さんのこと考えてたんでしょ。そんなことないよお前。俺も単身赴任で3年だよ。うん、女房のこと忘れたよ。嘘。本当だって。じゃあ何考えてたの。お前のことだよ。本当に。うん。伊勢ちょっと悩んでんだよ俺。もう女房とさ離婚しちゃおうかなと思ってんだ。え？なかなかな難しいんだよな。はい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 。女房。もしもし。あなた。あ。元気？あ元気だよ。どうした？この間の連休帰ってくるって言ってたのに帰ってこなかったじゃない。どうなってるの？あれ急に仕事入っちゃってよ。うん。電話の一本でもくれればいいでしょ。あ、ごめんな。それなんだよ、なんだよ、どうした？今、あなたの部屋の前に来てるんだけど。何を？だから、あなたのマンションの前に来ているの。あ、ちょっと待ってな、ちょっと待ってな。ちょっと待って。おい、なんだどうの。どうしたんだよ急に。あなたが脇でもしてるんじゃないかと思って来てみたよ。バカ言ってんじゃないよお前。表で見せてくれか。いいえ。何なんだお前、来るなら来るってお前。あちょっとこれ女物の靴よね。ちょ、女がいるんじゃないの。違う、これシークレットブースで俺世代来るからさ、こうやってバカげな。どけなさい。なんでもないよ。なおい、ちょっと表で飯食うからな。コップが2つある。これはほらお前がいつ来てもいいようにちょっと用意してあったんだよ。何かけじゃないのよこれも。お前がいると思ってそのつもりで飲んで寂しかったんだよ。本当だよお前。いいんだよお前。さあ飯食うか。表に。あ、何。ちょっとこれ口紅がついてる。それあのあそう喧嘩してこの前流れちゃって口紅切っちゃったんだよ。切れてないけど。いや切ろうか。あのなんだよお前。あえ、髪の毛。あ、それ折れるんだよ。折れるんだよ。長いわね。昨日までロングだったってこんな長かったの俺。そんな長いっけね。女の髪の毛に決まってるでしょ。ちょっと落ち着けお前。おい志村の家内ですけど、こそこそ隠れてないで出てきなさいよ。あの会社の同僚でね、今あのクローゼットの修理を頼んだもんね。ふざけんじゃないわよ。磯山君です。ごめん。本物は誰だ。母ちゃんごめん。